どうも、ユーデクスです。はい。このチャンネルはですね、多肉専門バラエティ番組ということで、多肉植物などの植物の紹介をしたり、また、お店にね、直接お伺いして、お店の密着など、またですね、多肉植物とか植物がですね、もっと身近に感じてもらえるようなね、楽しいきっかけ満載ですので、ぜひね、チャンネル登録してご覧ください。はい。じゃあね、早速ね、今回、何をしていくかと申しますと、多肉 Vlog 第1弾をやっていきたいと思っています。我が家にね、たくさんのね植物がありますが、今回はねこの多肉植物ですね、Vlog を皆さんにお届けしたいと思っています。で、今回は何をしていくかと申しますと、我が家にはね、最近多肉植物をね、いろいろとやり始めたんですけど、最近ですねリサイクルショップでね行くのがマイブームなんですが、そこでねちょっと手に入れたいろいろなねアイテムとかを皆さんにね、紹介していきたいと思っています。はい。なのでね、この多肉 Vlog はねちょっとゆったり、ね皆さんに見ていただけたら嬉しいです。でね、また何かね多肉ライフにおいてね何か参考になれば嬉しいと思っています。はい。じゃあね、早速ね、我が家にはですねこういった陶器鉢とか、またねこう最近ねこのちょっとガラクタ雑貨っていうんですかね、これもねリサイクルショップとかで手に入れたんですが、とかね園芸屋さんとかでも売ってるものなんですけど、こういったねガラクタ雑貨にねこう多肉の寄せ植えとかしてね、これからねやっていきたいと思ってますので、ぜひねそちらもねチェックしていただきたいと思ってます。ちなみにこういうねやっぱりリサイクルショップでこういったガラクタ雑貨買うと、これもね実は500円ぐらいでした。はい。でね、まあ、こういった感じで開けると、はい、中はねこういった感じになってるんですけど、まあ、ここね実際穴を開けて植物をね寄せ植えしていきたいなと思ってます。もうねすごく雰囲気がありますよね。なかなかねこう長年使ってないとこういう味は出ないんで、こうやっぱリサイクルショップもね巡ってみるとすごく面白いです。でまたねこちらがね、陶器鉢なんですけど、これねすごく面白いのがリサイクルショップでもね陶器鉢っていろいろ置いてあるんですけど、この鉢皆さんいくらに見えますか？これ実はねもうちょっとあえて値段張ってるんですけど30円なんですよ。30円、めちゃくちゃ安いですよ。こんなね結構でもこれも結構おしゃれだしね、多肉を寄せ植えしてとか、まあ一株でもいいですけど多肉をね植えてあげたらすごくね可愛くなるんじゃないかなと思ってるんですよ。でこういったね可愛い陶器鉢、大きいサイズですけど、結構大きいんですけど、こういった鉢もねリサイクルショップでは150円とかで、ね、手に入れました。なんで結構ね皆さんのお家の近くの、ね、リサイクルショップとか巡ってみるとね、意外とねお値打ちな価格で結構ねこの陶器鉢がゲットできるので、ぜひね皆さんも、ね、リサイクルショップ行ってみてください。最近こういったね石にもハマっておりまして、僕の家でもお庭にね地植えがねなかなかね難しかったりするので、これプランターとかですね、こういったねプランターですね、こういったプランターにドライガーデンとかロックガーデンをイメージして、これからね多肉とかアロエとかをですね寄せ植えしていきたいなと思っています。でそのためのねこういったおしゃれな石とかもね最近結構ね集めてます。こういった石も結構ね200円ぐらいで買えるので、結構ね僕の中ではねお値打ちなのじゃないかなと思ってます。でね結構ね最近こういった陶器鉢もねすごくマイブームで、こういったね結構小さいサイズにはまっています。なかなかねこういうサイズって売ってないんですけど、結構ね園芸センターそういうリサイクルショップに行ったらちょっとこういう小さいね鉢をね、手に入れるようにしてます。結構ねこうなかなかね大きいサイズの陶器をね結構よく見かけるんですけど、こういったね手乗りサイズのものってねなかなか売ってないので、結構ねこういうの貴重だと思ってますね。はい。でこれもねリサイクルショップで手に入れたんですけど、この何とも言えない何に使っていたんだっていうねものなんですけど、これねまだね穴が開いていないんですよ。全部下もこんな感じで穴が開いてないので、ちょっとね工具使っていつか穴開けて、これもねなんか寄せ植えとかしたらすごく可愛くなるんじゃないかなと思ってます。はい。皆さんなんかねこうした方が可愛くなるんじゃないのっていうのがありましたので、ぜひコメントいただけたら、ね、嬉しいです。はい。そしてこちらもねリサイクルショップで手に入れた、もともとねこうツールボックスって書いてありますが、ここにねツールボックス、このねこのシールもすごくね歴史が感じますよね。昭和を感じます。もう本当にもう30年50年経ってるんじゃないかなっていうぐらいの長い歴史を感じるんですが、これもねすごくお値打ちな感じで、このガラクタ雑貨みたいな感じで、こちらもねこれからね寄せ植えをね考えています。
ちょっと工具とか使ったりとかして穴開けて、この中にね多肉とか、まあ、アロエとか、ね、入れて寄せ植えをしていきたいと思ってるので、ね、ぜひそちらもねちょっとその動画もね、ぜひ今後楽しみにしていてください。はい、でこちらがねこれからね、寄せ植えとかいろいろとね多肉植物のね、企画をねどんどんやっていきたいので、ちょっと園芸センターとかでねちょっと自分好みのね多肉をねいっぱい買ってきました。このねシリーズはだいたいね、だいたい1株ね200円ぐらいで購入ができました。すごく綺麗ですよね、このメラコっていうのもね、色合いがすごく綺麗です。でこれもね2株あったのですごく可愛くていいなと思ってゲットしました。こういった感じですね。この子がパラグアイエンセっていうすごく綺麗な色合いですよね。でこのオパリナっていうんですかね、オパリナはね結構プニプニしてて葉が厚いんですよね。この子もすごくね綺麗ですよね。オーロラみたいな色合いですごく綺麗です。でねこういったこのシール、多肉コレクションみたいなシリーズも同じぐらいで大体200円ぐらいでね手に入れました。すごく綺麗でね、このちっちゃいんですけどこんだけのね株があって200円ぐらいなんですごくお値打ちかなと思いました。でこのブルーアップルもすごく紫色が綺麗 でこういったシールですね。でこのリトルビューティー、これもねすごく可愛くて葉っぱがね粒がちっちゃいんですけどちょっとねピンク色しててすごく綺麗だなと思って、この子がちょっと葉は細いんですけどこの周りの赤がすごく綺麗で、アドルフィーっていうセダムので、ここにはね野外5度 OK とか、このシリーズは結構ね耐寒性に強い植物が多いのかなと思ってます。こういった種類とか、ここにも樹氷がありますけどこの子は0度 OK とか書いてあって、耐寒性がね強い多肉もねこうやって分かりやすく表示してあるのですごくいいなと思いました。でこの子もね結構おすすめなんですけど、乙女心っていうね品種みたいですごく可愛いですよね。この子、この子もねなんかすごく可愛い鉢に入れたらすごくねもっと化けそうなんでちょっと楽しみです。はい、でこの子がね火祭りっていうんですけど、すごく綺麗で結構大株なんですけど、この本当に花束のようなね感じですごく綺麗で手に入れてみました。はい、これもねちょっと可愛い鉢にねすぐにねちょっと植え替えをしてあげたいなと思ってます。はい、でこれがね黒胞子と言われているもので、幹がね結構立ってきて、さっきのねこういった高い、ね、深鉢とかに植え替えてあげようかなと思ってます。結構この子もかっこいいですよね。はい、でまあ、こういった感じでねこのね品種とかも前回のね、動画でもね紹介させていただいたので、ぜひねそちらもねご覧ください。まあ、こういった感じでね今多肉植物も結構ね我が家にはねいっぱい集まって、これだけですね、こんだけいっぱい多肉植物もいっぱい集まりました。はい、ということでね皆さん今回もこの動画いかがだったでしょうか。多肉 Vlog 第1弾ということで我が家のねガラクタ雑貨とまたね多肉植物の紹介をさせていただきました。これからもね多肉植物の企画シリーズをねどんどんと投稿していきますのでお楽しみください。それではねまたこの動画が良かったなと思った方はチャンネル登録そしてグッドボタンよろしくお願いいたします。それではねまたお会いしましょう。